동네를 휘어잡는 무시무시한 남고생. なんかしたんすか。もしそうなら 사실 보기와 다르게 전혀 무해한 그였지만 무서운 생김새 때문에 오해를 받고 있었죠. 그런 남주의 앞에 햄스터 같은 손님이 나타났는데 すいません大丈夫っすか。びっくりした。こんなによく食べる女の子がいるのか。小さい中学生か。ごちそうさまでした。ありがとうございました。 그녀의 정체는 가게의 단골 와구리. 남주의 집안은 케이크 가게를 운영 중이었고 주기적으로 방문하는 귀여운 손님이었죠. 또 무서운 자신 때문에 도망갔다 생각했으니 店来なくなったら俺のせいだよ。ごめん。なんで凛太郎のせいになんのよ。和栗さんはそんな子じゃないわ。それにあんたは何でも自分のせいにしすぎ。悪い癖よ。 단골을 쫓아낸 탓에 하루 종일 시무에 있었는데 그런 걱정이 무색하게 남주를 찾아온 그녀였으니 昨日は오히려 뛰쳐나가서 미안하다며 사과를 하는 여주. 케이크를 보자 귀엽게 침을 흘렸고 케이크를 양보하자 맛있게 먹어줍니다. 驚かせてしまいましたね。昨日一人であんな量食べる人いないですよね。はい。そうですよね。他にお客さんがいなかったのでちょっと家まで我慢できなくて。お名前聞いてもいいですか。私は和栗薫子って言います。紬凛太郎です。そっか、凛太郎くん。凛太郎くんか。この子なんで俺なんかのこと知りたがるんだ。やっと知れた。やっと。예전부터 남주를 의식하고 있었던 여주. 그 부끄러워하는 모습이 너무나 귀여웠죠. 時々俺になんで普通俺みたいなのにガン見されたら怖がるだろ。これまでだって大抵わかんねえ。 헤어지며 무서운 적 없다고 얘기해주는 여주. 하지만 어릴 적부터 오해를 받아왔기에 쉽사리 받아들이기 어려웠는데 何すんだこれこのケーキ和栗さんのよね。 남주와 함께 있는 모습을 본 양아치들. 약점을 잡기 위해 여주를 건드리려 했으니 あいつら昨日のあいつ怖いって有名だよ。知ってた？不良だって。不良？そう、中学の時もヤバかったんだって。あいつのこと知ってるやつから聞いたんだ。バカ校に通ってて取り巻きもいるんだってさ。一緒にいてもいいことないよ。なるほど。こうやって出任せ言われて俺のとこに変なやつらが来るのか。だから俺らとどうしてただの噂だけで人を決めつけられるんですか。 무서운 상황에서도 단호하게 얘기하는 여주. 不愉快です。 그 탓에 개빡친 양아치. 손 찌꺼마려던 찰나 남주가 보호합니다. できました。 무서운 상황을 겪었음에도 남주를 걱정해주는 여주. 미안하다며 사과를 해도 私不思議で仕方ないんです。あなたのどこが怖いのかさっぱりわからない。こんなに優しい人なのに。まだ言ってませんでしたね。助けてくれてありがとう。こんな見た目で否定的に見られるのは慣れてるし評価なんて期待してなかった。諦めてたのに欲が出ちまいそうになる。 그녀의 밝은 미소를 보면 욕심이 더욱 커져갔고 귀여운 여주 생각에 잠겨있을 즈음 なんで和栗さんが。てか年下じゃなかったのか。和栗さんが帰郷の生徒。 키쿄 학생이면 뭔가 문제가 되는 거야? 남주가 다니고 있는 학교는 치도리. 흔히 꼴통학교라 불리는 곳이었고 여주가 다니고 있는 학교는 키쿄. 아가씨들만 다니는 수준 높은 학교였죠. 그 탓에 키쿄 학생들은 치도리 학생들을 대놓고 무시했고 학생들의 울분은 나날이 커져갔으니 俺だって好きで千鳥に入ったわけじゃないのにさ。
ここしか入れなかったら間違いでしょ。ってんだよ、サクとアヤとかよ。何桔梗の話？僕たちもさっき睨まれたよ。モテオのサクがいてもダメなのか。俺桔梗は嫌だ。お嬢様校の桔梗とバカ校の千鳥、まあどう考えても合わないよね。 그 탓에 남주의 머리는 더욱 복잡해졌으니 さっきの和栗さんすげえ驚いてた。つい反射的にカーテン閉めちまったけど、考えてみればめっちゃ感じ悪いな俺。 거기다 치도리 학생임을 알게 됐으니 자기를 떠나갈 거라 생각한 남주. 이렇게 인연이 마무리될 거라 생각했지만 なんか騒がしくない？女子が待ってる。和栗さん。 하지만 울분이 쌓여 있었던 우삼이 무슨 일인지 껄렁하게 물어봤으니 宇佐美怖がらせんな。待ってるって千鳥の誰かと知り合いなのか。なんだよそれ。羨ましい。桔梗は嫌だけど彼女が校門で待ってるとか羨ましい。きたー、俺も彼女欲しい。アホでよかった。 그와 동시에 여주를 데리러 온 친구들. 그야말로 일촉즉발의 상황이었고 그 싸늘한 상황에 도저히 아는 척할 수가 없었죠. あれってまさか俺に会いに来たんだよな。いやいやいや、他に知り合いいるかもしんねえだろ。でもマジでそうならなんでかわかんねえけど嬉しくなった。 이후 친구들과 노래방을 간 남주. 하지만 명백히 이상해 보이는 남주였고 あのさ凛太郎、最近なんかあったでしょ。悩んでるなら話くらい聞くけど。優子、上栗さんの話をして何になるんだ。話したところで言われるのはきっと。俺桔梗は嫌だ。そう言われるのもわかるけどなんか嫌だ。なんでもねえって。大丈夫だよ。 이후 실컷 놀고 집으로 돌아온 남주. 늦은 시간까지 기다리고 있었던 여주였으니 すみませんでした。あんな騒ぎを起こして千鳥と桔梗の仲の悪さを甘く見てました。 아는 척 안 해준 걸 섭섭해할 만도 한데 그냥 자기가 잘못했다고 하는 초슈퍼울트라 참된 여주. 거기다 배고프다며 꼬르륵 소리가 나는데 아 이거 진짜 너무 귀엽죠. なんでうちの校門にいたんすか。会いたかったんです、凛太郎くんに。やっぱ俺だった。でももう軽率なことはやめます。すみません。いや先に突っかかったのこっちだし、それに俺和栗さん見た時嬉しかったつうか口が滑った。いやすいません、キモいっすね俺。今のなしで。やだ、なしにしないで。 그야말로 썸 제대로 타는 둘. 분위기가 아주 달달하니 좋았지만 もう店には来ないと思ってたから。どうして？だって桔梗と千鳥だし、和栗さんは桔梗だから俺に会いに来てくれるなんて思わなかったし。 그러자 표정이 변하며 돌아가는 여주. 가게에서 나가는 표정이 너무나 슬퍼 보였죠. なんであんな顔したんだ。わかんねえけど俺が傷つけた。 그 비용신 같은 아들을 참교육해주는 어머니. 自分がされてきたことと同じことしてんのよ。見かけだけで決めつけられることを散々嫌がってたのに、今は自分の方が桔梗ってそればっかり。あんたが千鳥の生徒って知って和栗さんは一度だって態度を変えた？凛太郎は和栗さんの何を見てるの？ 그저 키큐와 치도리에 갇혀서 본질을 무시한 남주. 여주를 치도리라며 배척하는 몹쓸 여자로 만들어버린 거. 그걸 그제서야 깨달은 남주였고 이른 아침 여주를 만나러 옵니다. 傷つけてごめん。傷つけた？悲しそうな顔させたから。どうしたんすか。そんな顔してたなんて恥ずかしくてもう悲しくなったのは事実です。でもそれは私の勝手で、なのに黙って出て行って
た凛太郎くんを困らせてしまってごめんなさい。そんな俺の方こそ。優しすぎますよ凛太郎くん。和栗さんはいつも正面から伝えてくれてた。向き合わなきゃ。千鳥のやつらが気境を悪く言ってるのを見た時、いつもは何も思わないんです。お互い嫌い合ってるのが自分の中で普通だったから。でも和栗さんが悪く言われたと思うと嫌だった。嫌だったけど、俺と関わったらまた怖い目に遭わせるかもって踏み出せなかった。なしにしたこと取り消させてください。過去ばっか気にして和栗さんを見てなくてごめん。俺も嬉しかった。 진심을 전하며 화해를 한 두 사람, 연락처까지 교환하며 리얼로다가 썸을 시작합니다. 知りてえな、和栗さんのこと。 이후 시간이 지나 스포츠 대회가 다가왔습니다. 두근거리는 이벤트에 눈을 빛내는 우삼이었지만 お前ら二人はスポーツ大会参加できないぞ。なんで俺らだけ出れないの？今回の中間赤点取ったやつはスポ大返上で追試だからさ。でも俺らが今回赤点取るかまだわかんないじゃん。じゃあ大丈夫なのか？無理です。 스포츠 대회를 참가하기 위해서는 낙제점을 피해야 하는 상황. 심기일전하여 공부하기로 결심했고 도서관에서 공부하는 그들이었죠. ねえカオルコ、ここわかる？薫子。 그곳엔 공부를 하고 있는 여주가 있었죠. 귀엽게 낙서를 그리며 놀고 있었는데 まあ息抜きもしたくなるよね。カオルコは絶対学年上位に入らないといけないんだもん。でもそれは私が自分から頑張りたいって言ったことだから。偉いなカオルコは。 명문학교에서도 상위권을 달리고 있는 여주. 그와 반대로 꼴통에서도 밑바닥인 남주. 이거 뭐 완전히 조져버렸죠. 凛太郎くん、ここでお昼寝ですか？和栗さん、さっきまで中にいたんじゃ。やっぱり凛太郎くんだったんだ。お久しぶりですね。 그렇게 이야기를 나누는 둘. 최근 알바와 시험 준비로 인해 가게에 가지 못했죠. お嬢様なのにバイト？何ですかそのイメージ。私お嬢様じゃないんです。特待生で帰郷に入ったので、だから成績を落とすわけにはいかないんです。これでも1位を保ち続けてるんですよ。これは帰郷に通い始めて芽生えたものですけど、私のプライドです。 그저 반짝반짝 빛나는 킹가 젠너를 여주. 단순 부잣집 아가씨로 생각한 자신이 부끄러웠죠. 和栗さん、勉強教えてくれませんか？俺今度の中間で赤点取ったらやばくて。でも今回だけは取りたくないんです。 용기 내서 여주에게 얘기했고 물론 기쁘게 승낙하는 그녀였죠. 하지만 그 좋은 분위기는 오래가지 않았으니 カオルコ、その人誰？スバル。あなたもしかして千鳥の人？そうだけど。ならもう二度とカオルコに関わらないでくれるかしら。 거기다 하필 남주 친구들까지 합류한 상황. 만나자마자 스파크가 붙은 그들이었고 あれあんたどっかでカオルコに近づかないで。なんだよ、なんもしねえよ。悪い。体が勝手に動いた。だから関わらせたくないのよ、千鳥なんて。は？ちょっとスバル。たった数秒前のこっちの質問は忘れちゃったの？桔梗って案外頭悪いんだね。それってカオルコのことも言ってるの？さあ自分で考えなよ。やっぱ頭悪いね。てかさ、その髪色何？桔梗ってそういうのいいんだ。まあ自分とこの生徒には甘そうだしね。お気楽なもんだね、お嬢様って。おい、言い過ぎだ夏沢。普段のお前はそんなダセえこと言うやつじゃねえだろ。覚えてるだろその子。千鳥の校門で待ってた子だよ。ああ、思い出した、あん時の。たまたま図書館で見かけたから怖がらせたことを謝ってたんだ。 그러자 솔직하게 사과한 우삼이 그날 있었던 일을 사과했고 私の方こそ
ごめんなさい。 여주 역시 생각이 짧았었다며 사과합니다. スバルも先に行ってる。スバル、すみません、私もここで失礼します。お気になさらず。気境がよくわからなくなった。こっちにも一人謝ってないやついるよな。まあまあ、僕たちのためだったんでしょ。さくちゃんあいつにバカにされるお前らが悪い。素直じゃねえな。俺たちそんなに好きだったのか。もうスバル、よくないよ。男の子苦手なのは知ってるけどさ。ねえ、カオル子。ん？話したんでしょ、金髪の人と。どんな人だったの？すっごく優しい人だったよ。 그리고 그날 밤 여주에게 전화가 왔는데 ごめんなさい。友達が失礼なことを。本当はいい子なんです。嘘だって思うかもしれないですけど、本当に。いや思ってないです。大丈夫です。奪われた身でこういうのはと思うんですけど、かっこよかったです、凛太郎くん。ありがとうございました。かっこ、初めて言われた。やっぱり最近変だ。 한편 아직도 존댓말을 사용하는 여주. 그 별거 아닌 게 뭔가 섭섭한 남주였는데 いつも笑ってる和栗さんは今どんな顔して電話してんだろう。さ、次からはいいので。敬語、次からはつけなくていいから。それだけ。いいの？うん。わかった。次からは外すね。じゃあおやすみなさい。はあ、どんな顔ってわかるわけねえだろ。マジで恥ずいこと言っちまった。あっち。にやけてたのバレてないかな。熱。 그리고 다가온 토요일 여주와 함께 공부하기로 약속을 잡았고 데이트룩을 입은 여주는 그야말로 천사가 따로 없었죠. なんかちょっと緊張するね。和栗さんってこんな可愛かったっけ？ 먹는 모습은 또 더욱더 귀여운 햄스터 같은 여주. 다 먹은 뒤 본격적으로 공부를 하려는데 どこ？ごめん、近づきすぎた。いや大丈夫。集中しなきゃいけないのに。心臓の音がうるさい。 이후 낙제점에 관련하여 물어보는데 친구들과 스포츠 대회를 나가기 위해서라고 대답합니다. 친구들과 친하게 지내는 모습이 보기 좋았고 여주 역시 소꿉친구인 스바루 얘기를 꺼내는데 誤解されやすいけど、いい子なのは本当だよ。昔男の子といろいろあって苦手になってるだけなの。だから凛太郎くんがスバルを否定しないでくれたことがとても嬉しかった。ありがとう。話しすぎちゃった。集中しよう。またこれだ。また嬉しくなってる。 어쨌든 여주 덕분에 순조롭게 공부했고 요점까지 정리해준 너무 착한 여주. 이거 뭐 진짜 바로 고백 공격 마렵죠. 하지만 그걸 방해하는 방해꾼이 등장했으니 ねえ、あなたはカオル子の恋人なの？ 생각보다 차분히 이야기를 이어가는 스바루. 둘의 관계에 대해 물어보더니 なら話は早いわ。もうカオル子には会わないでほしい。は？あなたは多分悪い人じゃない。あの時図書館であなたやあなたの友人に失礼なことばかり言ってしまった。ごめんなさい。あなたとカオル子が一緒にいるのを見て焦ったの。 어렸을 적 괴롭힘 당하던 자신을 구해줬던 여주. あの時の光景は絶対一生忘れない。カオル子は私のヒーローなの。 그 소중한 예로가 망가지는 걸 원치 않았고 누구보다 노력하는 여주를 망치지 말아달라는 것. 私のこのやり方が正しいなんて思ってないわ。あの子に嫌われちゃうかもしれない。でもそれでもカオル子の幸せを守れるならそれでいいの。だからお願い、もうカオル子に会わないでください。他でも
もないあなただから、私は死にたいと思ったんですよ。ごめん、できない。ごめん。何してるんだろう私。 그렇게 중간고사가 다가왔고 대망의 시험 결과만 앞두고 있었는데 二人とも赤点回避。 열심히 노력하여 낙제점을 회피한 남주였죠. こんな嬉しいの初めてかもしれない。和栗さんのおかげだ。和栗さんに連絡しないと。特待生の薫子が千鳥と関わりがあるなんて知られたら。お前らいい加減にしろって。待て夏沢。だから何やってんだよ。ごめん凛太郎、机倒した。凛太郎、これは何？ 아, 제발 둘이 결혼하게 좀 해주라.